おはようございます。たかしです。本日は4月12日水曜日、ただいま7時41分。それではポンド円のトレードポイントを見ていきましょう。まずは日足からです。昨日も陽線、ここのところ連続陽線ですね。今三角持ち合いを上抜けて、そして日足の GMMA には少し到達してませんでしたが、浅めの押しからの上昇となっております。現在は直近の高値、このヒゲ先とかこのヒゲ先ですね、164円のミドルぐらいっていうのを上抜けられるかどうかっていうのを今試しにいっている段階ですね。ですので本日もう少し上昇でこのヒゲ先を上抜けるような動きになるのか、それとも3度目のトライでの下落になるのかっていうところを見ておきたい。日足の GMMA に関しましては高値圏に差し掛かってきてますので、いつ下落してもおかしくない状態。ただしマクディは結構強いですので、避けたとしてもまた再び上昇していくんだろうなという、そんな風に見えます。昨日も結果的には上昇してきてますが、今の上昇って結構分かりにくい動きをしてますので、今は個人的には一旦様子見の方がいいのかなと見ております。ただ基本的には上昇しそうなそんな雰囲気ですので、一旦のターゲットはこの辺168円ぐらい、そして最終的には172円ぐらいまで上昇してくる可能性を考えておきたいですが、現在はインジケーターを見ているとかなり過熱感がありますので、ここからの上昇というよりも一度大きめの調整の下落をしてからの次の上昇を待つのがいいと考えます。では4時間足です。一旦のターゲットはこの辺りですよね。先ほど日足でお見せしました緑のボックスの上限。これが169円手前ぐらいになります。ここにはちょうどフィボナッチライン 61.8% っていうのがありますので、この辺を目指して現在は上昇中なのかなというところですね。この辺りが一致してますので、おそらくこの辺を、捉えに来るんじゃないかと見ております。ただ、4時間足のストキャスティクスはずっともう高値圏に張り付いているんですよね。ですので、ここからはいつ大きめの下落が起こってもおかしくないところにありますので、ここからの上昇についていくのは優位性がありません。ので、やはり一度4時間足のストキャスティクスのこの過熱感が解消されるのを待ってから、次の上昇の流れに乗っていくのがいいと思うんですね。とは言いましても、今、高値圏に張り付いてからずっと上昇してきてますので、かなり上昇しているんです。でもやはりこういうところでついていくっていうのは、今結果的には上昇してますが、いつ下落してもおかしくないところですので、そういうところの上昇にはついていかないのがいいと思います。これは機械損失になると考えるとは思いますが、そうではなくって、本来ですといつ下落してもおかしくないところですので、このストキャスティクスが高値圏に入ってからそこからの上昇についていくのではなく、ストキャスティクスが安値圏にあるところですよね。こういうところからのエントリーをしていくっていうのがいいので、そこでエントリーできなければ途中から追いかけるっていうのもありなんですが、本来ですとストキャスティクスが一度下落して上昇してっていうのを繰り返すんですが、今トレンドが強いのでずっと上昇してきてますので、買い足でこの上昇の流れに乗っていくのもありだとは思いますが、今は4時間足単位での大きな下落がいつ来てもおかしくない、そういう状態にあることも分かってトレードしていく必要があります。まずはここの紫の点線ですね。166.4 付近。ここを明確に上抜けてくれば次は169円手前ぐらいを目指してくると思いますので、その辺までの上昇の流れに乗っていくのがいいと思いますが、今は一旦4時間足単位でストキャスティクスの過熱感が解消されるのを待つのがいいんじゃないかと個人的には考えます。では1時間足です。現在1時間足ではこの上昇の角度が変わってきましたね。今まで緩やかな上昇からの結構急激な上昇になってきておりますので、もしここで急騰とかをするのであれば、その辺が天井になる可能性を疑っておきたいですね。今はこの緑の平行チャンネルの中に戻されてきてますので、まずはこのセンターラインもしくは上限っていうのを目指して上昇しそうな雰囲気ですね。ただし現在はかなりの高値圏にありますので、ここからの上昇っていうのはやはり優位性がないなと。1時間足のストキャスティクスも高値圏ですよね。先ほど4時間足も高値圏に張り付いている、日足も今高値圏に来てますので、ここからの上昇を狙うよりは一旦の下落を待ってから次の上昇を狙っていくのがいいと思います。少なくともせめて1時間足のストキャスティクスが安値圏に入るぐらいまでは次の上昇を待つのがいいと思います。
かといって今ここからじゃあ下落を狙えるのかっていうと、今のところじりじりと上昇してきてますので、ここから下落を狙うのも難しいと思いますので、狙うのであればこの紫の点線 166.4 付近に来たところでの短期的な反発を狙うっていうのもありだとは思いますが、今のところこの上昇を見てますと、じりじりとまた再び上昇していく可能性、そしてこの平行チャンネルの中に戻されてますので、このセンターライン付近を目指してじりじりと上昇してくる今までの動きを見てると、そんな動きになるのかなと予想ができますので、やはり下落を狙うよりは下がったところを買っていくのがいいと思いますが、今4時間も日足もストキャスティクスは高値圏にありますので、いつ大きな下落、調整の下落が起こってもおかしくない、そんなところにありますので、深めの押しをつける可能性は考えておいた方がいいと思います。一旦は1時間足の GMMA に沿って今は上昇してきてますので、まずは1時間足の GMMA 付近までの押しを待つ。そこで下げ止まるのであれば、そこからの上昇に乗っていけばいいと思いますが、もし4時間足単位の大きな調整の下落が起こった場合は、さらに深く調整してきますので、その辺は注意ですね。現在はまだ上昇する可能性はありますが、かなり過熱感がありますので、大きめの調整下落が起こる可能性も考えながら、短期でこの上昇トレンドに乗っていくのが良さそうですね。ただ全体的には分かりにくい動きをしてますし、この上昇の仕方はすごく気持ち悪いと感じますので、個人的にはここからの上昇には乗っていきたくないとは思いますが、もしトレードされるのであれば短くこの上昇についていくのがいいのかなという、そんな感じです。それでは本日は以上です。この動画が分かりやすいと思ったら応援をお願いします。皆さんの応援がより多くの初心者の方へこの動画をお届けすることにつながります。そして最後にお知らせです。YouTube のメンバーシップでは初心者の方向けの丁寧な解説動画を毎週1本更新しています。トレードの基礎が学べるメンバーシップにご興味があれば一度お試しください。また初心者ではないけど安定して勝てないという方はポストプライムでのプライム会員をお勧めしています。こちらは YouTube のメンバーシップと違って2週間の無料期間があります。プライム会員価格は徐々に値上げを予定してますので、少しでも気になる方はお早めの行動がお得です。今登録すれば値上げ後も今の価格が適用されます。ぜひ無料期間を有効にご活用ください。詳細は概要欄にあります。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。インジケーターの使い方解説ブログを書きました。GMMA、ストキャスティクス、MACD の使い方について詳しく書いてます。まずは一度目を通してみてください。きっとスキルアップのお役に立てると思います。インジケーターは何気なく表示させるのではなく、理解して使いこなすことが大切です。また、インジケーターを使ったエントリー手法のテキスト販売を始めました。こちらは初心者から中級者向けですが、初心者の方向けの初級編もご用意しています。勝つための聖杯なんてありません。だからこそ地味にコツコツとスキルを積み上げていくものです。このテキストはそんな方のお力になれると信じています。せっかく FX を始めたのですから、明るい未来を夢見て頑張りましょう。